クライナ、越境攻撃中のロシア西部に人道回廊の設置発表。状況監視の国際人権団体受け入れも。ウクライナ情勢の最新情報。ロシアがキーウに侵攻してから904日が経過しました。ウクライナ軍の参謀本部の最新の発表によると、ロシア軍の損失は以下の通りです。兵士1220名、戦車8両、装甲戦闘車24両、砲47門、多連装ロケット3両、防空システム1機、ドローン50機、巡航ミサイル2発、その他車両65両。戦線全体で1日に134回の地上戦が報告されています。ウクライナ軍の損失数とロシア軍の損失数の比率は1対 2.1 で、ロシア側の損失がウクライナ側の 2.1 倍になります。ロシア側の損失は特に歩兵戦闘車が多く、通信施設や軍用トラックも目立ちます。一方、ウクライナ側はピックアップや装甲戦闘車の損失が目立ちます。ウクライナ情勢に関するニュース。1番目。ゼレンスキー大統領は国民に向けた夜の演説で、クルスクの攻撃について、目標は達成されつつあると述べました。しかし、具体的な作戦目標については公表されていないため、達成内容は不明です。現在、クルスクの占領地域は1050平方キロとされ、鉄道の要衝、スジャを含む70以上の集落がウクライナ軍の支配下にあると言われています。ゼレンスキー大統領は、ロシアと異なり、ルールに従って戦い、クルスクの人道ニーズに応えるとも強調しました。2番目、ウクライナ大統領府のポドリャク補佐官は、ロシアの報道機関メデューサのインタビューに応じ、クルスクでの作戦の政治的目標を4つ指摘しました。1、ウクライナ国民の保護。ロシアの砲兵と航空部隊がスーミを自由に攻撃できないところまで後退させた。2、ロシアの軍事施設。道路や軍事施設、訓練場を破壊。3、クレムリンの能力を世界とロシア国民に知らしめる。ロシアが有効な決定を下す能力がないことを示す。4、ロシア国内に戦争状態を知らせる。ロシア社会にショックを与え、目覚めさせることを期待。3番目、ロシアを中心とする軍事同盟 CSTO は、ウクライナがクルスクを攻撃したことについて初めて声明を発表し、ロシアが支援を求めていないと述べました。CSTO の条項が発動されるには、ロシアからの正式な要請が必要で、現在そのような要請はありません。ウクライナ軍がクルスクに侵攻してから9日が経過しました。クルスク方面。天気は晴れ、最低気温13度、最高気温24度。ウクライナ軍の前進は鈍化していますが、全体的にロシア軍を押しています。ウクライナ軍はクルスク地域でロシアの SU-34 戦闘爆撃機を撃墜しました。また、クルスク市民が SNS に投稿した動画では、ロシア政府に不満を持つクルスクのロシア人が次々とウクライナ側につく様子が映っています。ハルキウ方面。ロシア軍は13回の攻撃を行い、一部で前進しました。フリボケの西のトラバンスケ貯水池の森林に前進した情報もあります。ルハンスク州方面、東部チャシフヤール方面。
ルハンスクからジャシフヤール方面でロシア軍は複数回の攻撃を行いましたが、ウクライナ軍が撃退しました。南東部ドネツク州ポクロフスク、クラホフ、ブレミフカ方面、ロシア軍はポクロフスク方面で54回、クラホフ方面で5回、ブレミフカ方面で6回の攻撃を行いましたが、前進には至りませんでした。南部ザポリージャ州、南部ヘルソン州、ロシア軍の攻撃はウクライナ軍が撃退し、戦況図に影響はありませんでした。ウクライナ越境攻撃中のロシア西部に人道回廊の設置発表。状況監視の国際人権団体受け入れも。ウクライナ軍によるロシア西部クルスク州への越境攻撃をめぐり、ウクライナのイリナ・ブレシチュク副首相は14日、住民が避難するための人道回廊を設けると SNS で発表した。民間人の被害を抑えるため、国際法に基づいた対応を取っていると強調する狙いがあるとみられる。ブレシチュク氏によると、回廊はロシア方面とウクライナ方面の双方に設置され、区域内では人道救援物資などを配布する。現地の状況を監視する国際人権団体を受け入れるという。ロイター通信によると、ウクライナ軍は14日、ロシア西部クルスク、ニジニー・ノブゴロド、南部ボロネジ各州のロシア空軍基地計4カ所を狙った過去最大規模の無人機攻撃を行った。ウクライナへの攻撃を妨害するのが目的で、燃料や弾薬を標的とした。ウクライナのオロディミル・ゼレンスキー大統領は14日夜のビデオ演説で、無人機による正確な攻撃を実施したと明らかにした。一方で大きな成果を上げるにはミサイルの使用が欠かせないと指摘し、パートナー国の大胆な決断を求めた。米欧が供与した長距離ミサイルによるロシア国内への攻撃は、ロシアを過度に刺激する恐れがあるとして慎重論が根強い。ロシア西部クルスク州に軍司令部設置も。占領の長期化示唆、ゼレンスキー氏。ウクライナのゼレンスキー大統領は14日、同国軍が越境攻撃を続けるロシア西部クルスク州に軍司令部を創設する可能性に言及した。軍司令部は一般に現地での軍部隊の管理や地元行政当局との調整などを担当する機関で、ロシア領土の占領を長期化する意図を示唆したものとみられる。ゼレンスキー氏は14日の SNS 交流サイトへの投稿で、クルスク州に関する会議を開催したと発表。必要に応じて軍司令部を創設する問題などを協議したと説明した。また、ウクライナ軍は国際法を遵守しつつ、自国民保護の観点から、ロシア領土内での作戦を実施していると強調した。14日には、ウクライナ軍のシルスキー総司令官が、クルスク州の町、スジャの制圧を完了したとゼレンスキー氏に報告。ロシア側は否定している。シルスキー氏によると、6日の越境攻撃の開始以降、ウクライナ軍はロシア領土1000平方キロ以上と70以上の集落を支配下に置いた。ゼレンスキー氏による軍司令部創設への言及に先立ち、米紙フォーブス電子版は11日、ウクライナ軍が制圧地域で塹壕の構築を始めており、彼らが制圧地域に留まろうとしている兆候だと指摘していた。一方、クルスク州当局は14日、州内の住民避難の範囲を拡大すると発表した。さらなるウクライナ軍の進軍への危機感を示した形だ。ウクライナ軍、ロシア西部の要衝を制圧か。
ウクライナ軍がロシア西部への越境攻撃を続ける中、ウクライナ軍の総司令官がクルスク州の要衝スジャを制圧したと主張しました。ウクライナの国営テレビは14日、ロシア西部のクルスク州スジャの行政施設でウクライナ軍の兵士が建物からロシア国旗を取り出し投げ捨てる様子を伝えました。ウクライナ軍のシルスキー総司令官はゼレンスキー大統領との会議の中でスジャでの敵の殲滅は完了したと述べ、町を制圧したと主張しました。ゼレンスキー大統領も軍は前進していて新たに100人のロシア兵を拘束したと話しています。スジャはヨーロッパ向けの天然ガスの輸出拠点で、制圧が事実だとすればロシアはウクライナ国境に近い要衝を失ったこととなります。ロシア・ドイツのパイプラインノルドストリーム2022年の破壊工作をゼレンスキー大統領が承認か。ロシアとドイツをつなぐ天然ガスのパイプライン、ノルドストリームの破壊計画について、ゼレンスキー大統領が当初承認していたとアメリカの一部のメディアが報じました。14日付のウォールストリートジャーナルによりますと、破壊計画は2022年5月に考案され、ウクライナ軍最高司令部のザルジニン氏が関与したということです。ゼレンスキー大統領は破壊計画を口頭レベルで承認しましたが、オランダ軍の諜報機関がこの計画を察知し、アメリカの CIA 中央情報局に伝えました。アメリカはドイツに連絡するとともに、ゼレンスキー大統領に計画を実行に移す作戦をやめるよう警告しました。そしてゼレンスキー大統領はザルジニー氏に作戦中止を命じますが、ザルジニー氏はこれに従わなかったということです。2022年9月、作戦が実行され、ノルドストリームが破壊されると、ゼレンスキー大統領はザルジニー氏を非難しました。これに対しザルジニー氏は、破壊工作チームは派遣すると連絡が取れなくなり、接触すれば作戦を危険にさらす可能性があり、中止させることができないと述べたということです。ザルジニー氏はウォールストリートジャーナルに対して作戦への関与を否定しています。